トゥルクポリ州、トゥルク及びポリ州はかつて存在したフィンランドの州。1634年から1997年まで存在した。フィンランドの最初期の州であり、州域は変遷しつつも存続し、20世紀末まで約360年もの間存続した。フィンランドの州の中で最も長い間存在した州であった。スウェーデン統治時代は、 スウェーデン語で、オーボ・ビョルネ・ボリケン、オーボ及びビョルネ・ボリケンという名前だった。1634年に、スウェーデン統治下のフィンランドで成立した。州名は、州内の都市、トゥルクとポリニチナム。オーランド諸島もこの州に含まれていたが、1918年に別州として分離し、1922年に、オーランド自治州が確立した。1994年に、 州下に南西総ミ県とサタクンタ県が設立された。1997年9月1日、州の大規模再編に伴って、バーサ州、中央スオミ州、ハメ州北部と合併して消滅。合併後は西スオミ州となった。西スオミ州は、その後、2010年1月1日に他州と共に廃止され、フィンランドの州の歴史は幕を閉じた。ありがとうございます。